フレッシュな野菜とハサミ焼きの満足サラダ、レンコンのハサミ焼きサラダをご紹介します。材料はご覧の通りです。では作り方です。まず水菜は4センチの長さに切ります。キャベツは千切りに、トマトは乱切りにしましょう。レンコンはよく洗ってから皮ごと12等分の輪切りにしましょう。水にさらし、ざるにあげて水気を切ります。次に鶏ひき肉、みじん切りにした長ネギと生姜、塩を加えて混ぜ合わせます。6等分にして丸めましょう。レンコンの片面に片栗粉を薄くつけ、粉のついた面を内側にしてレンコンで肉ダネを挟みます。全部で6個作りましょう。フライパンにサラダ油を熱し、レンコンを並べ入れます。焼き色がついたら裏返し、蓋をして弱めの中火で5分ほど焼きましょう。粗熱が取れたら半分に切ります。器に野菜を盛り、レンコンのハサミ焼きをのせ、ごまドレッシングをかければ出来上がり。今夜の夕食にいかがですか？レンコンのハサミ焼きサラダ、ぜひお試しください。